俺はもう大人なんだ。タマちゃんなんかに負けないんだよ。俺はおいどんから俺になったんだ。俺は強いんだぜ、ターちゃん。絶対にタマちゃんには負けないんだ。もう俺の方が強いんだよ。諦めないよ。俺は金の玉は2つもついてるんだから、タマちゃんよりも強いはずなんだ。ターちゃんの声が怖いです。金の玉を噛むのは禁止だよ、ターちゃん。痛いだろう。もういいか。よし、はい、カット。